はい、今日は茨城県朝日村さんのアンデスメロンをカットします。簡単なカットの仕方でご紹介していきたいと思います。縦にまず2等分します。はい、メロンはですね、種を取り出しやすいように最初にこことここにまず切れ目を若干入れますね。果肉を取らないようにこうそっとですね、丁寧に感じですね。はい、綺麗に取れました。一番簡単なまず8等分でいきます。これが一番簡単な8等分です。さーっとですね、ちょっとまあ一口大でしょうか、まあ、食べやすい感じで、まあこういう感じでしょうかね。まあ食べやすいと思います。もう簡単なんですけど、でまず皮と果肉をまず外します。あとこのままですね、斜めに包丁を入れるだけですね。ちょっと見た目が良くなるような感じです。あとは盛り付けだけですね。こういう感じでしょうか。これは簡単なのでご家庭でもすぐにできますので、ぜひやってみてください。茨城県朝日村の糖度18度以上の等級がプレミアムというもので、まあおそらく、国内選果場では多分日本一だと思います。まあ弊社でも最高でも16度選果のメロンは毎年紹介してますけども、18度というのは私も初めてで、今回ちょっと楽しみなんです。それではいただきます。糖度が高いですね。美味しいですですね。うん、甘い、美味しいね、うん、甘いですわ。やっぱ18度は別格です。まあ、弊社地元の山形県庄内地方も、まあ、庄内砂丘のアンデスメロンというのもあるんですけども、こちらはこちらでかなり糖度も高いです。ただなかなかこう18度までというとちょっとそこまではもう本当にあったとしても全体の本当茨城県の朝日村さんではないんですけども、もう 1% に満たないか、そんな感じだとは思います。庄内のアンデスメロンもそうです。大体周辺の規格で14度以上ですので、まあかなり農家さんによっても個体差はありますけども、出来のいい年だと16度ぐらいまでに上がりますね。うん、お客様には今年もそうなんですけども、選果が通る、糖度の選果が通るまでやっぱり 2,3 週間ぐらいお待たせする場合もございます。まあ通常の周品以上のですね、14度以上のものでしたら数日内でお届けは完了できます。まあ、
こちらは今私2分の1個分食べましたけど、ちょっと食べ過ぎかとは思いますので、まあ4分の1ぐらいは結構ペロリといくメロンですね。大変美味しかったです。ごちそうさまでした。